ずんだもん、どこで何食べるの？麺飯天空でマーラーマーボー麺と肉卵飯のセットとシューマイをいただくのだ。鳥間、生ね。お疲れ様です。明日も帰ってくここに火をつける季節にあなたの迷わずに追いかけたいのは誰かが作る夢じゃないだろう。やべたしとは東違いで誰かになんかし合ってるんじゃない電車までさ肉卵ワンね。いただきます。マーラー麻婆麺ね。シューマイね。おいしゅうござい